できないの。前にあの小林さんにこうやってもらったこう右手の添え木をドリブルですね、はい、こう出し切ってあげれば絶対に離れないわけですよ、はいはい、本当にここからこう出し切る。まあ、当然こう入ってくるとやっぱりこう頭の中ではクラブがもう遅れてる感覚なわけですよね。まあこの方がやっぱ安心感はある。ボール先端をボールに当てに行った方がアマチュアの人は安心感があるんで、どうしてもやっぱりこうまずこのフェースをボールにこう当てたくなっちゃうんですね、はい、ところが実際野球とかで考えたらこっからボールが飛んできた時にこういく人は絶対ありえないわけですよ。でもゴルフって止まってるからこういげちゃうんですね。だからまあ実はちょっと、先日ちょっと関西の方のですね大学のゴルフ部を見に行ってきたんですね。で、まあ、40人部員がいて、で40人の部員全部動画撮って全部見させてもらって、で実際現場に行ってみたんですけど、大学のゴルフ部員全員こっちだったんですよ。全員こっちですね。誰一人こうハンドファーストに当たってなかった。はい、でそれはやっぱりその、まあ、知識として知らないのか、まあ、これでもなんとかなっちゃってるわけですね、はい、まあ、球が高いとかうまくダフらないにエネルギーを上出してごまかしてるとか、要するにこうボールをしっかりとこう取られることができないという中で、やはりその野球で考えたら必ず立ってるバットは必ずこう倒れてくるわけです。でゴルフも同じように立ってるものは必ずこう倒れてくるんですね、はい、でこれが当たらないと思ってしまうとこう当てようとする。でも実際ここからシャフトっていうのはこう回ってくるので、このポジションが入って初めてシャフトが回って、ここでシャフトが初めて立ってくるわけです。だからここで立たせるわけじゃなくて、ここからフェースが回ってこう立ってくるわけなんで、そうするとしっかりインパクトに戻るわけですね。だからやっぱりこの開いてる状態からしっかりとフェースを戻すってなった時に、腕っていうのはこうやって動いてくるわけですよ、はい、でもアマチュアの人たちはみんなこう動くわけですね、はい、だからこれがそもそも違う。でこうやって打ってる人はやっぱり結構手首腱鞘炎を起こしたり肘痛めたり肩こう痛めたりするんですけど、当たったらぐーっとこう押す、この押し込む動きがやっぱり基本的にみんなすごい苦手ですね。でその中にはやっぱりその例えば物をこう叩くとき、例えばドアを叩くときにはこうは叩かないです。こうは叩かないですね。もう壁を叩くときはこうは叩かない、みんなこう叩きますね。だから物を叩くときって普通にこういうこう叩く動作が入る、まあ、これゴルフではこうボーイングっていう動きなんですけど、この物を叩くっていう単純な作業がフェースを持った瞬間に当てるっていう作業になっちゃうんですね。だから全く逆の動きがこう入ってくるわけです。でここにはやっぱりこう手首の正しい動きがあって、やっぱりこう左手でこうリードしてきてるわけですから、重たいクラブに対しては少なからずともこういう動作が入ってくる。でこれに対してフェースがこう開いてるわけだから、こう回旋する動きが入ってくる。なおかつ地面にエネルギーが出さなければボールが地面にあるわけですから下に来るって、こう3次元のこういう動きがここにこう発生してるわけです。右手で言うと単純にこういうリリースする作業が発生してるんですね。だからアマチュアの人っていうのはこう例えばまあ、前に小林さんにも言いましたけど、前にこうやってボールをしっかりと強く投げた時っていうのは、腕っていうのはボールを強く投げれば投げるほどこれ以上いがないところまでいくわけですね、はい、これ以上いがないところまで振って初めて力を出し切ってるっていう状態なのが、大体の人は途中で力を出し切らなくなっちゃうんですよ、はい、だから本来力を出し切ったらバーンと出し切ったら手っていうのはもう本当にもうこっちに来るぐらいの感じなんですよね、はい、だから僕は結構もう裏剣ですみたいな話をするんですけど、ビンタじゃないですよ、はいはい、裏剣ですよって話をするんですけど、だから裏剣になるぐらいの感覚にならないと、はい、だからもう一流選手はみんなここで出し切ってるわけですよね。でこれがまっすぐ合わせるから出し切ってない、ここからは肘は間接的にこっち側にしか動かないからしゃくるっていう動作が入るんですよ。だからまっすぐ当てるイコールしゃくるんですよ。出し切るってこっちだから、はい、そうするとフェースっていうのは自然とちょっとこうターンしてくる、はい、そうするとボールを打つときに必ずこう当たってからヘッドが下がってくるっていう動作がありますね。
だあの腕っていうのは、まあ、ボクシングやってましたけど、こういうパンチだと相手に全然効かなくて、まあ、最後こうねじる動作がありますね。はい、小林さん全然甘くて、なんかね、正しくはこういう動作なんですよ。マジっすか。マジっす、マジっす。これちょっと小林さん、じゃあやってみますか。これはい、そう構えてもらっていいですか。ちょっとマジで、本当に本当に本当に。例えばね、はい、小林さんね、僕いつもね、アマチュアの人たちにこれ、まあ、インパクト体感してもらうんですけど、小林さんぐらいのイメージだと、はい、このぐらいですよね。こんなもん、こんなもん。インパクト、このエネルギーですよね。こんな感じです。はい、で、じゃあ出し切った時どんな感触かっていう時、力抜いてもらっていいですか。こういう感じです。こういうエネルギーが発生してるんですよ。おめっちゃ違いますね。違いますよね。だからただ今小林さんもまあまあいい方で、アマチュアの人たちはみんなこうなんですよ。はいはい、こうなんですね。この間あのインスタライブを見てこの話してたから、ちょっと練習してたんです。本当ですか。はい、そう。だからこれ出し切るってどういうことかっていうと、力のいいと思う。出し切るって開いたものが出し切る、出し切るんですよ。この中ですか。こうですか。はい、これ出し切ってるんですよ。これ出し切っている。これ手を離してもらって、はい、出し切ってるじゃないですか。あ、これ出し切ってないんですよ。こっちに来るから、だから小林さんフォローでちょっと肘がこう早く畳まれるんですね。いや、だこの形なんでならないんだろうって僕ね、あの悩んでたんです。多分出し切ってないです。もう一回言いましょうか。出し切ってないからですか。力抜いて、こう出し切るんです。こうやってこれ、はい、ここ、はい、そうするとヘッドは当然下に行きますよね。はいはい、で左手の親指は、まあ、サムダウンって言って下を向いています。はいはいはい、で少しボーイング、はい、ドアをノックする形になって、このままこうやってプロたちへ行くんですね。お、はい、だからここから上にこう行くんですか。そのままこうずっとこうだから、あの、まあ、簡単に言うとバックスイングは当然こうリストコックが入ってくるんで、こう、はい、まあ僕は最近 L って表現してるんですけど、はいはい、L から I になるわけです。はい、話す。L から I になるんですね。アマチュアの人たちは L から L になるんです。はいはい、そうそうそう、もっとないです。こう来るんですね。こうですか。はい、こうです、そうです。こう、もう少しこう、もう少しこうですね。こうですね。これが出し切ってる状態。これ、ここまで出し切る。はい、これちょっとあのやってもらわないと分かるんです。ここまでか。そうです。ちょっと構えてもらっていいですか。力抜いて、ちょっと短く持ってますよ。はい、ここから出し切る。これがもう力出し切ってるとですね、はいはい、このままこう来て、はい、あとはここからこう入ってくるって感じですね。はい、だからなんかね、ここでこうやってるとここからどうすりゃいいんだろうと思って、ドーンって出し切ったら、あとはもう遠心力でスッとこっちにこう入ってきますから。そうですか。はい、だからドーンってこう出し切ってる感じですね。ドーンと出し切ったら、まあ、あとはもう惰性なので、全然ダメです。こうです。ここまでか。そうです。こうそうです。そうですね。なんか本当にここから L から I になってくる。お、はい、そのままこうずっと松山とかここまでこうですね。ここからともこういうふうに出てくると。だから出し切ってないんですよ、力を。なるほど。はい、で出し切ると、例えばまあ一番簡単なのは、あの、まあ、右手でこうボールを打つと、はい、でまあアマチュアの人たちはほとんどこうやってうまく打とうとするわけですね。はいはいはい、これだと全然実はもううまくこう当たらない。うん、で出し切るとこうズドーンってこう入ってくるわけですね。立ててこう出し切る。ここからこう出し切ると、腕っていうのも本当にこうここからこう伸びていきますね。これは出し切ってないんですよね。これはもうさらに出し切ってない。出し切るんですよね。だからそれとも単純に下に向かって本当に出し切ってあげる。出し切ってあげると、当然このエネルギーに対して頑張ろうという力が発生するんですよ。振ろうと思えば思うほど頭は頑張ろうとするから、勝手にこっちに向くようになるんですね。それもできないから、右に向けない。だ出し切ってないからです。出し切ってないから、はい、あの物を思いっきり振ろうと思ったら、行ったら持ってかれちゃうんで、出し切れば喧嘩するように勝手に頭って残すってことですね。だプロたちがこう残るのは出し切ってるからなんですよ。だからこういうのありえないっていうことになるんですね。はい、出し切れない。うん、そうですね、出し切る。はいはい、だからところがやっぱアプローチとかになると、出し切ると飛びすぎちゃうんで、だから少しこういう出し切らない動きをして、ちょっと距離を落としたりっていうことは当然あるんですけど、はいはい、基本的にはもう出し切る。あ、じゃあ今の右手で打つ練習する
くとちょっと右手が、はい、そうですね、なんかこう左はちょっとイメージできるんですけど、でも右手がね、はい、そうですね、なんかここまで分かっててもなかなかできないんですよ。前にあの小林さんにこうやってもらったこう右手の添え木をドリブルですね、はい、こう出し切ってあげれば絶対に離れないわけですよ、はいはい、本当にここからこう出し切る、アマチュアの人たちはまっすぐ当てようとするから、これでもうまく当たっちゃうに当たっちゃうんですけどね、離れなくてもそんなに強くヒットできない、そうです、こういう感じですね、出し切る、すごいな、そう、ここからこう出し切ってる感じしません？いや、してますね、はい、それ握ってないですよね、握ってないです、握ってないです、すごいな、右手添えてるだけです、こう添えてるだけ、すごいですね、はい、こうなんですね、こういう感じなの、はい、だから逆に言うと本当にもうこう地面に向かってピッチャーがストレート投げてる感じですよね、アマチュアの人はみんなこうカーブ投げちゃうんですね、こうカーブ投げちゃう、ストレート投げるって感じです、そうするとプロみたいなバチンっていうインパクトがまあ出てくるかなと、だからヘッドアップしちゃう人いるじゃないですか、ヘッドアップってまあよくこう顔が上がってしまうから周りのね人たちにお前顔上がってるよと、もっと下向いてなきゃいけないよって言われるんだけど、意識しても絶対こっち向いちゃうんですね、そういう人って。で、なんでかというと、人間というのはやっぱりこう力出すところを向くようにできている。例えばダーツとかで、あそこに投げるときはあそこ見ますし、ボーリングはそこにスパッとに向かって投げるし、でゴルフは旗があそこだけど、力はここに出さなきゃいけないので、ここに出そうと思って、こっち向く人いないんですよ。分かりました。ヘッドアップしてる人は下に力が出てない。ターゲットに力が出てるということですね、はい、ただそれだけです、はい、はい、よろしいでしょうか。